やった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 。
マいる？やば。あらあら、真正面。ああ、すいません。急いでんのに。ああ、そうですか。助かります。ありがとうございました。あっちがめっちゃ釣れる言うて。だからみんなあっち行ったきはったんです。僕初めて来たんで。いや、僕もそれ大阪から来たんです。このスプーンで釣ります。ちょっと待って、ちょっと待って、やった釣れた。参った参った。うわ、逃げました。釣ったのに最悪や。うわ、大丈夫です、大丈夫です。嘘や、もう。いやー、最悪最悪。5グラムですか？いや、7です。はい。綺麗な、ほんまに。この景色はすごい。ちょっとお邪魔します。あ、そうですか。あ、今さっきですか。そしたら皆さん向きですか、大体。
ようけ釣ってますね。今やったらどこがいいんですか？白が少し釣れてるんですけど、釣れ出したら、あ今日の鮭やろうか、空手やろうか迷ったんですあ、はいはい。鮭はほなまあ基本的にまだ早いってことですね。そうですね、本格的なことになるので、今、加工規制かかってるところが一番釣ります。結構細いやつ使ってますよね。こういうの使うんです。あ針はこれ、チヌの7号あ、はい、それ一緒です。はいはい。これは鮭の深さです。お鮭用です。1.5号。ー、鮭よりちょっとあれですね。細いですね。そうですね。ダメですね。僕はずっとこれでやってます。ああ、なるほど。すごいね。最後ここでもずれたんですか？ここでもここでもう何匹釣れたかな。素晴らしい景色。もうちょっと奥行ったら滝がある。ああ、そうですか。YouTube でしか見てない。あ取材の様子見とこう。あ、キツネは普通にいます。すみません、ちょっと。はい、すみません。
たなもんで。釣れた。やっと釣れたわ。はい、ガラクトマツゲット。やった。やった。すいませんでした。船長さんが熊出たいんで避難してます。あ、そうですか。あ、本当だ。とりあえず対処。よっしゃー。2匹がこの時間帯で来ると思うかった。よっしゃよっしゃ。はい、2匹目ゲット。きれいなやつですよ。よっしゃよっしゃよっしゃ。よっしゃ、3つ目。はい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 。これぞカラクトなんですよ。はい、また来た。3つ目。すごい。あっち行け。
はい。きつめだ。あかん。あっち行け。いい思い出ができました。でホテルにある釣り堀で無料でタックルのレンタルがあるっていう釣りをしてみます。来ないね、やっぱりかなり釣れてるらしいですよ。連続バイト中。釣れたんかこれ。おやったー。おほほほほ、来ましたやー。テラピア釣れました。ミラクル。